第906回11月23日水曜日救世軍オンライン祈祷会。聖書ヨハネの手紙1章1節。初めからあったもの、私たちが聞いたもの、目で見たもの、よく見て手で触れたものを伝えます。すなわち命の言葉について。天地を創造された神は光を作り、すべての生き物に命を与え、私たち人間を愛してご自身の形に似せて作られました。神は光、命、愛の源です。その神は人間が罪を犯し神から離れてしまったとき、イエス・キリストを使わせてくださいました。誰でもイエス・キリストを信じるときに、もう一度神の命を受けて歩むことができます。キリストは神の愛を具体的に表すために、ご自分の命を犠牲にされました。私たちはキリストが命を捧げてくださった愛によって、本当の命を受けるものとされます。神の命の言葉であるイエスをしっかり信じて歩みたいと思います。共に祈りましょう。今週の祈り。1、祈りの力。キリストの言葉の力を知ることができますように。2、コロナが完全に収束しますように。3、ウクライナと世界の平和のために。天地を創造された神様、今日もあなたの光、命、愛の中で生きる幸いを心から感謝をいたします。命の言葉であるキリストに今日も従うことができるように力を与えてください。戦争が終わるように祈ります。神様、どうぞこの悲惨な現実が今あります、一人一人を支えてください。コロナの収束のために祈ります。この問題で苦しんでおられるお一人お一人の上に神様の力が今与えられますように、イエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アメン。